サッカー日本代表、ミャンマー戦で有力視されているスタメンがこちら。ミャンマー戦予想スタメン。強い。いいメンツだな、これ。佐野回収出してほしいわ。追加招集だからいきなり使われないのかなと。でもスタメンで見たい選手。追加招集組が見れたら完璧。トビアスは絶対スタメンで出ると思うな。別メニューだったからどうだろう。ミャンマー戦やから細谷使ってほしいな。ボディービルダー混ざってないか。一人ムキムキすぎるやついて笑った。写真のチョイスマジクサ。主力抜いても強いのが誇らしいわ。